はい、ネギシコです。おはようございます。ということで今日もね、ジェンガシリーズですよ。まあ今日はね、どんな話かっていうと、まあ俺はね、最終学歴は中卒ですっていう風によく動画内でも何回か言ったことがあると思うんだけど、まあ実はね、本当は俺はね、高校卒業できたんだよ。でも高校の時の先生にはめられて卒業できなくさせられちゃったんだけどね。まあそれがさ、どういうことかっていうとさ、まあ俺はね、本庄南中学校っていうところの中学校を卒業したんだよね。当時の俺なんかの中学校って変なさ、ヤンキーみたいのがめちゃくちゃいっぱいいたんだよ。なんかビーバップハイスクールとかに憧れててさ、なんかああいう違反制服とかを着て、まあ俺の周りは基本的に今でも仲いいやつらみんな昔変なやつだったんだけど、まあそいつらにそそのかされて俺もそんな道に行かされてしまってね、行ける高校がなかったんだよね。どこの学校だったら入れるかみたいなテストで近辺の高校全部合格率 5% 未満みたいな感じで出ちゃって、唯一行ける高校が本庄北高等学校っていう、本当にヤリマンかヤンキーかオタクしかいないような学校だったんだけど、まあそこに無事に入学したんだよね。で俺はなんでか分かんないけど高校は卒業したくて、でまあ行ってたんだけど、やっぱり中学校の頃の癖が抜けなくてさ、学校にも全然行かないし、学校に行ってもずっと寝てるだけみたいな感じで、まあ単位がねすぐに足らなくなっちゃった、2学期ぐらいには。でももう2学期の時に先生にもうお前は2年生にはなれないよみたいな話をされて、で俺はねその時に一人一人の全部の教科の先生に交渉に行ったんだよ。今からそうに言われたら諦めるしかなくなっちゃうから、なんとかチャンスをくれと。そしたら条件を出されたの。最後の期末テストみたいなテストで全教科70点以上で3学期をしっかり学校に来ることって言われて、不可能だって思ってたよね。だってテストもさ、勉強もしてないし点数なんか取れるわけないじゃん。でこいつが学校にもちゃんと来れるわけないだろうみたいな多分思われてて、まあ学校の先生も無理だろうって思ってそうに言ったんだと思うんだけど、まあ、俺はねそれで3学期をねちゃんとね寝ながらも学校に行ったんだよ。でそれなんでそうにしたかっていうと、まあもちろん高校も卒業したかったってさっき言ったあれもあるんだけど、とにかく俺はね修学旅行に行きたかったんだ。どうしても高校の時の友達とか好きだったし、だから修学旅行に行くためにとにかく頑張んなきゃいけないと思って、俺はそっから毎日学校にちゃんと行ったんだよね。まあ授業中は寝たりとかしてたんだけど、テストもテスト範囲とかしっかり友達とかに聞いて勉強をねちゃんとやってね、なんとね俺はね高校1年生の最後の期末テストで全教科70点以上を達成して、全体的な点数で学年順位2位っていうね素晴らしい成績を取っちゃったんだ。それ学年順位2位になっちゃってから、学校の先生はもう約束を守るしかないからさ、俺を2年生にせざるを得なかったんだよ。1学期2学期は全教科赤点もしくは評定不能だったんだけど、3学期全部黒字で余分な追試みたいなそういう勉強もなく俺は2年生になっちゃったんだよね。その時ってさ、俺めちゃくちゃ生意気だったんだよ。まあ先生とかにもね、まあ実は嫌われてたよめちゃくちゃ。先生からしてもね、まさかだったんだよ。俺が2年生になるっていうのはまさかの誤算だったんだよね。でもなっちゃったと。そしたらやっぱり俺はさ、1年生の時にその味を占めてるから、まあまたこのやり方で3年になればいいやみたいな、そんな感じでちょうどいいとこだけ学校行って、あとは行かねで適当に休んで卒業しまうべみたいな感じに思ってたわけ。でも学校の先生からすると退学にしたかったんだよ。退学にしたかったとか、やめてほしかったんだと思うんだ。まあ嫌われてたからね。その実はね、高校その2年生になる前、高校1年生の時に普通高校生とかってなんか悪いこととか、まあ例えばタバコを吸ってたとか、バイクの免許取っちゃいけない学校だったからバイクの免許を取ったとか、そういうのをしてると謹慎処分っていうのがあって、で謹慎処分を1回2回繰り返してそれでも反省がないと停学処分っていうのがあって、それでもダメだと退学処分っていう流れなのね。停学の次は退学ですよみたいな。俺は高校1年生の時に付き合ってた女となんか喧嘩かなんかして、学校の先生になんか止められたかなんかで、多分それにすげえ腹を立てて職員室で暴れちゃったんだよね。で先生の机とか椅子とかぶん投げてぶっ壊して、先生の胸ぐら掴んで張り倒してみたいなやってたら、普通は一発目で謹慎処分なんだよ。でもやっぱりそうやってたことがちょっとひどすぎたから、一発でね停学処分になっちゃったんだよね。まあでもそんなことがあったんだけども、たまたま1年生の夏休みに定額の時期が重なったってこともあって、まあ、単位とかもどうにかなって、さっき言ったようにその試験を全部教科70点以上取って2年生に俺はなれたと。やっぱり2年生になっちゃったから、今度言われてたの、もうその定額処分の次は退学だから、次タバコ吸ってるやつと一緒にいただけで退学にするし、バイクとかに乗ってんのが分かった時点でも退学になるからねと。で俺はもともとタバコは吸わない子だったから、そこは良かったんだけど、周りはみんな吸ってたから、まあ、そういうのと一緒にいるだけで退学みたいな感じになったから、結構慎重になるじゃんか。やっぱりちょっとしたことでも退学になっちゃうなっていうのがあったから、俺はね少しいい子にしてなきゃいけないなと思った。そうじゃないと卒業できないなって思って、今まではさずっと俺エバってたから、それを復習するかのように学校の先生が俺に対してめちゃくちゃ厳しくなったんだよ。生徒も全然来ないような学校だったから椅子とかも余ってるわけよ。で俺は眠くなったら椅子を4つとか5つつなげて柔道着とかをここに敷いてベッドを作って授業中とか寝てたんだけど、それを今まで許されてたのに、いきなりそのね次なんかしたら退学ってなった瞬間に先生たちがさ、そういう俺に対してすげえ怒鳴りつけたりしてくるようになってきたんだよ。でも俺はこれで反抗とかしたり言い返したりしたらすぐ退学になるし卒業できないから、とりあえず我慢だと。
まあ、実は俺学校までバイクで行ってたよ。でバイクで行ってたんだけど、今までは本当に校門とかのところにバイクを置いたりしてたんだけど、まあもうそれもさ、やったらすぐ退学になるから、高校の 裏っ端にある土手にバイクを止めてたよね。でもある日ね、多分もう本当に高校の先生がさ、俺のことマジで嫌いすぎて、もうどうにかしてでも退学にしてやるって多分思ったんだと思うんだけど、ある時に帰ろうとして、まあ、土手だからさ、こういう一直線じゃんか、道が。でバイク乗ってブーンって土手から帰ってたら、この土手って基本的に道がないからさ、道がやっと出てきたところで車が1台止まってて、先生がこうやって3人待ってたの。で根岸って言われて、やべえって、これでもし俺止まったら俺退学になるって思って、逃げるべって思って U ターンしたんだよね。待てみたいな感じで追っかけてきたんだけど、まあバイクには追いつけるわけないじゃん。で反対側の今度道に分かれるところまでバイクで行って、そっちからバックれようと思ったら、まさかのそっち側にもいたんよね、先生が3人ぐらいで。俺は挟まれてたんよ。つまりもうずっと1週間ぐらい前からマークされてて、どうやら後で聞いた話なんだけど、俺を退学させるためにこの先生方は両サイドに張ってたと。でも土手だから逃げ道がないから、そこにいれば大丈夫だろうって思ったらしいんだけど、もう俺はね、その時にこれ捕まったら絶対退学になるって思ってたわけよ。だって一回退学になって、次何かあったら退学って言われてたからさ、うわ退学になりたくねえって思って、何としても卒業はしてんだって思って、俺はその時にとっさにね、止まったらやばいって思った。本当にバカだから、そのままバイクで学校の先生を跳ねました。ドーンって突っ込んだんだよね。そしたらその先生は倒れてさ、俺は逃げたわけよ、帰ったの。そしたら学校から超鬼電なわけ、携帯に。で俺は何もなかったからね、はいはいみたいな、何言ってたら、今すぐ学校に来なさいみたいな、なんでって、いいから分かってるでしょみたいな感じで学校に呼び出されて学校に行ったわけだ。まあその時はチャリンコで行ったんだけどね。それ学校で職員会議みたいになってて、俺が先生を跳ねてどっかに行ったと。じゃ俺はその時ね、俺じゃないって言い張ったの。でももうナンバーも控えられてるって、でナンバーも分かってるからって言われて、じゃあナンバープレートはって言って、いくつだよって言われたんだけど、俺はその時ナンバーね、自分のバイクじゃなかったから、そもそもあのナンバープレートをあの天ぷらって言って偽造してるナンバープレートをつけてたの。だからナンバープレートを警察に言われて紹介をかけられたところで、俺の名前は出てこないからせやねんやって思って、ずっと俺はねバックリさ、俺じゃねえ俺じゃねえって、とにかく認めてくれって言われてたんだけど、俺じゃねえもんどうやって認めんだみたいな感じでなってて、でしたらね、そんなこんなで俺の処分がさ、本人が認めないし決定的な証拠とかがないから、退学にはねできなかったんだよ学校も。で1ヶ月間ぐらい職員会議がずっと続いちゃって、この処分をどうするのかっていう、ネギシャあんなやつはもう退学にするべきだっていうのと、でも認めないからどういうふうに退学にするんだみたいな感じのやり取りが学校で何回も続けられて、最終的にね富田先生っていう先生だったかな確かっていう、めちゃくちゃいい男の体育の先生がいたんだけど、その先生が俺んとこまで来て坊主にしてきてくれたの、こう聞いて、もう認めてくれって。で俺が何としても退学にならないように、もう一回停学処分で済むようにするから、俺の顔立てて一回認めてくれんかった、そうじゃないと学校の会議がずっと終わんねんだって職員会議がって言われて、その先生がね坊主にしてくれたことに俺は感動してさ、その男気に、あ俺のためにそこまでしてくれたんだなって思って俺は認めたんだよ。したらその先生が丸めて頭下げてくれたおかげで、俺の処分は本当だったら一発退学だったんだけど、1回目の停学処分の後に2回目に無期停学っていう期間のない停学処分が下されたんだよね、普通はありえないと。まあ、でもそういう風に特別にしてくれたんだよ、いい先生だなって思って、まあ、なんとかじゃあこれで卒業すっかって、よかった首の皮つながったぜって思ったら、そこに裏があったんだよね。停学処分を2回食らったことによって、なんかこの教科は1年間で9回休んだら単位が足りなくなりますよとかっていう教科があるんだけど、定額処分俺2回食らってるから、その基準が全部1段階ずつ下がって、本当だったら1年間9回休める教科が8回とかになっちゃったので、俺はそのギリギリまで休んでうまくやってやるタイプだったから、それに引っかかって退学になるってなったんだよ。でもうそれは単位が足らない退学だったの。俺それでこう、まあ、はめられたと思って、留年はできないって言われてたんだけど、俺は留年するって言ったんだよね。したら学校の先生が7人ぐらい俺ん家まで来て、うちの母親に頭を下げたんだよね。頼むから退学させてくれと、自主退学をしてほしいって。でしたらうちの母親がさ、俺にブチ切れるわけよ。ここに言われてんだからてめえからやめてやれみたいな言われて、で俺は絶対やめねっつって、したら学校の先生が俺にね真剣な眼差しで、学校を自分でやめれば自主退学、今学校に辞めさせられれば強制退学、このどっちかになった時に、強制退学になったら将来の就職とかに響くから自主退学の方がいいって言われたの。ずっとそれがリストに乗り続けるぞみたいに言われて、その時に、まあ、別に仕事なんかするつもりねえから強制退学でいいよって言って、俺は強制退学になりましたということなんですよ。まあでもね、よく考えたら相当大人を舐めてたよね、いけないなと思う。今あの高校の先生に会ったら迷惑かけましたって謝りたいし、やっぱりあの時厳しく怒ってくれた先生とかってやっぱありがたいなって思うよね。まあでもね、やっぱり俺は最後何が言いたいかっていうと、別に学歴は関係ないと。学歴がなくても幸せにはなれるし、お金も稼げるし、ハングリーにも生きれるし、学歴がない皆さんぜひぜひ頑張って水商売をやってくださいということでね、もうこれ以上ジェンガをねもう抜くところがないんでね、私はもうこの辺で動画を終わらせたいと思います。まあ皆
皆さんもね、くれぐれもそういう犯罪とかね、人に迷惑をかけるようなことはやめましょう。私もその後18歳ぐらいでしっかりもうそういうことはいけないと思って真面目に生きておりますのでね、まだチャンネル登録とね SNS のフォローと高評価とかしてくれたら嬉しいし、コメントとかしてくれたらね、もっといろんなね話せない話っていうのは正直いっぱいあるわけですよ。私はもうそういうのも調子こいてね話しちゃうと思うんでね、コメントとかよろしくお願いします。ということで終わりたいと思います。バイバイ。これ以上やり終わる？うぜえ、てめえ。お前に抜かせようと思ったんだよ、どっか抜けるとこあるって。決めてたのこれ。抜けねえべ、おめえ抜けねえって思ったんだろ。崩すって決めてた。いや違うよ。俺の力と知能じゃ抜けないってもう分かった。違う。